これまでの常識が生まれ変わる、コンタクトチップ自動再生機 CTR001。 使い捨てが常識だったコンタクトチップをチップマン独自の技術で再生させます。これからの未来を作り出すコンタクトチップ自動再生機 CTR001。 アーク溶接に欠かせない部品、コンタクトチップ。溶接技術の変化に伴いチップの交換頻度が増加し、コストも上昇。そのコスト削減のため、チップそのものの素材や加工などによるチップの長寿命化が求められてきました。そこでチップマンが新しく開発したのがコンタクトチップ自動再生機 CTR001。 今まで使い捨てだったコンタクトチップを再生し、大幅なコスト削減を可能にしました。コンタクトチップ自動再生機に投入する前に研磨機でコンタクトチップについたスパッタを落とします。上部の蓋を開け、きれいにしたコンタクトチップを中へ入れます。タッチパネルのロックを解除、再生を開始。チップマン独自の再生方法で使用済みのコンタクトチップを再生。下のボックスに再生したコンタクトチップを排出。コンタクトチップを生まれ変わらせます。1時間で最大100個再生が可能。メンテナンスハッチへのアクセスが容易。エラーが発生した場合、エラー内容、解決方法を確認することができます。確認後、必要に応じたオプションを選択してください。今まで使い捨てだったコンタクトチップの再利用によって廃棄物 CO2 を削減。環境に優しい社会づくりに貢献します。